年人，哎，电影，哎，那种，来，真的。原宿歴はですね、18からだから原宿でバイトしてたんですけど、なんか居心地が良かった。こんなに人はいなかったんですけど、ちょっとお店に寄っていきますか。ここが、あれ来た、こここんなお店に大にぎわいだし、すごいよね。すごいですね。すごいですね。自分で言うの。ファッションプロデューサー2号、自らがデザインしたオリジナルブランド「アベイシングエイプ」が大ヒット。多くのファッション雑誌で特集が組まれるなど、現在若者たちの間でカリスマ的な人気を誇っている。今週はファッションのみならず音楽、そしてその先へと次々とその独自の感性で突き進む新世代のクリエイター2号をゲストに、遊び心が夢をつかんだジャパニーズドリーム方面でお送りします。成功者だよね。テレビあんま出ないのに。この番組は日産自動車と全然大丈夫です。テレビ出てくんないんだから。ご覧のスポンサーの提供でお送りします。来てくれたから少しなんかこう神がヒントちょうだいみたいな、絡ましてみたいな。神がこう指さこうやってお客さん集まり始めちゃったのってのは何年ぐらい前だ。並ぶようになったのは2年目ぐらいですかね。もう 9年です。9年、はい、でそんなに一つの職業が続いたのが初めてなんで。今までは DJ やって雑誌の記事書いたりとか、あとスタイリストやったりとかですね。宝島っていう雑誌で連載してたんですよ。でそこでこういうの作りました、お店始めました、なんかその連載の企画でお店を作ったんですよね最初。雑誌の一企画に過ぎなかったお店は今や商品が入手困難となる人気店に。そこには斬新なコンセプトで新しい形を提示した2号の鋭い視点がある。買わないとなくなっちゃうってのがやばいんだよね。だって僕とかも昔とかはお客さんの立場で、気持ちはよくわかるんですけど。そんな2号の活動拠点であるオフィスへ潜入。そこにはレコーディングスタジオをはじめ2号によってデザインされたまだ世間に未発表の新作など、さまざまな商品が所狭しと展示されている。全部選ぶんでしょ。金融記事だなんだ。そうですね。人にやらせちゃうと楽だと思うんですけど、神経質なんで全部自分でやっちゃうんですよ。全部やってる。全部やってる。社員がたくさん。今どんぐらいですか人。150人ぐらいいるんですかね。あんまよく分かってないです。社長すごいですね。社長みんな社員はさ、なんて呼ぶの。
2号さんですね。2号さん、あの社長って呼ばないで言ってんの、はい、そうですよね。その2号っていう名前の由来じゃないんですけど、はい、改めて言うと正式名称は、うん、藤原博士2号っていうのが正式名称です。藤原博士2号で、お前博士に似てんなっていうところから、じゃあ2号だっつって、はい、いうのは18の時だったんですよ。18歳のね、はい、かといって藤原博士君は1号じゃないわけだよね。ニューヨークでね、これをね、買いに行かれるの。やばいの、バッグ。本当のダイヤ。略してるんですか、自分のブランドの名前。この時計も。これ特注？いや、これは。これで売ってるの？はい、普通に見つけました。皆さん、あの、そこらに言ってるガラスじゃないですけどね。本物のお値段だとですね、これやばい値段になりますんで。今、ベントレーは？はい。ありますね。出会いは、出会いはですね、あの僕ヒップホップ好きなんですね、うん、で向こうのそのゲトーなところからこう成り上がっていって、みんなこうステータスみたいな、ベントレーでラップのそういう歌詞とかにもベントレーベントレーって言ってるんで、ベントレーかと、で買いに行ったんです、ジーパンに T シャツで。いいね。そしたら相手にされなかったです、最初は。成功者ベントレーをまず購入し、俺が先に成功したからお前たちも早くこうなれみたいな、こういう。そうですね。昨年世界的ブランドルイ・ヴィトンのオーナー本人に異例ともいえる自分だけのオリジナルバッグをオーダー、また一つ夢を実現させた2号。しかしそれらの成功の陰には人並み以上の努力があったに違いない。そして2人は普段2号が最も多くの時間を過ごすという作業場へ。うわ、すごい、あららららら、すごい遊び、あららららららら、すげえ。ねえ、これさ、高いでしょ。高かったですね。上にはスターウォーズいるし、アースベイダー。あれ安くないもんね。そうですね。2号が大切にしていること、それは自分だけの心地よい空間づくり。遊び心満載のそのスペースには好きなことへの強いこだわりが伺える。これは最近やっと16個揃ったんですよ、十何年かかって。本当。ちなみにお値段はいくらなの？最後の一つはいくらで購入したのかしら。7500ドル。出してるし、7500円っていうのかと思ったら7500ドル。 T シャツを擦ってるんですけど、あ、ここで嘘、はい、やりますか。 やって見して。あ、それではプロの作業が始まるよ。いいな、新しいパソコン欲しいな。本当欲しいな。うちそんな余裕ないでしょ。キューブが来て彼らの休日が変わったようです。特に彼がね、 MDCD 付きキューブアルテ2。ミラケゴマリモコンドアのパパママリバティ日産。ちょっとでいいか。はい。ちょっと。あら、できた。あら、素敵。いいか、リンクが固まりやすいんで、うん、一発で。一発。はい。はい。入って。はい。取る。
違うもんだって。もともと T シャツ作るのはここからのスタートだったんでしょうじゃん。はい、うん、こういう作業のが一枚一枚の思い入れがなんかね、そうですね、毎回違うなんか味が出てくるというか。そうですね、最初は、うん、お店始めた時に、T シャツまず売って、うん、売れるんじゃないですか、お金できるじゃないですか、うん、これで今度違うものをトレーナーになってとか、どんどん店内装とか、そういう風にお金使ってたんで、うん、なんかお金たまんなかったんですけど、最初に人気は、はい、これいい、はい、T シャツ屋さん始めたくなってきた。あ、R まで入れちゃった。まあいいか。どうでしょう、先生、社長。閉まって、こっちの方がいいですね。閉まってます。閉めたね。これちょっと失敗したな。自転車を売ってたこともあったんですけど、昔。自転車屋さんだったの。うちも自転車関係ないけど、そこで BMX もちょっと売っててっていうのが、高くて1台も売れなかったんですけど。いくら？いや結構40〜50万。1台しました。ちょっとディスプレイかなみたいな。まあ大きいビル持って地味な地味なアイロンがけど、ここがね大事だと思うね。はい、出来上がりました。出来上がり。なんかいいもの、いいものね。CD は？はい。これ、エープサウンズっていうレーベルやってるんですか、ね、そこの女の子ですね。DJ としての活動も長く、自ら個人レーベルを立ち上げ、既成のジャンルに縛られない音作りを行うなど、この分野においても高い評価を得ている2号。今日はですね、はい、この社長森竹さんの声をそちらで撮って、うん、ですぐ CD に焼いて、うん、これ擦りたいなと。本当にどうでしょう。いいよいいよ、やって。これ最新、最新4月前。あーはーチェック1、2、2、2、あなんか軽くビートを流し、ま、なんかそんなのやったことないけどやってみて。すいません。木梨サイクルです、木梨サイクルです。ちくしょう、ラッパーになりたかったな。なんかもんの田中醤油や一味だねかラー油味ちょっと濃いお湯。大丈夫です。ちょっと今のでね、それをどうなるって言うんですか。これを車作りの物差しを新しくしたかったんです。すべての物差しはあなたの感覚、マーチは使う人の気持ちよさまで考え抜いて形にしました。どれだけ本当に使いやすいか、どれだけあなたの気持ちにぴったりくるか、それがマーチのフレンドリーという価値。新しい車の時代をマーチが始めます。 Shift the future 日産。鮮度、うまさ、この切れ味が、のど越しがスーパードライの瞬間だ。アサヒスーパードライ。先生よ、本当の病気教えてくれよ。いや、実は検査の結果、胃が。胃が？まさか胃が？先生、ファイル読み込み中です。おい先生。五十嵐さん。五十嵐じゃねえっつうの。落ち着いてください。つまり胃が。ネットのストレスほぼ解消、 ADSL はディオン by KDDI。 じゃあこっちで。
キラシサイクル、キラシサイクル、キラシサイクルです。サイクルでーす。この部屋にいるとさ、時間分かんなくなりそうだね。そうですね、もう全然時間の感覚が早いですね、一日が。はい、ここにはなんかいろんな人が集まってきそうな場所ですね。そうですね、意外とここでなんか新しい発想を浮かんだり、全く違う分野の仕事の人でも。そうですよね、なんか刺激になりますけど、やっぱり。すごい。10代から遊びを覚え、その中に誰よりも鋭いアンテナで新しい形を見つけてきた2号。そして今も現状に満足することのない2号が描くこれからのビジョンとは。音楽と服と、はい、ファッションはもちろんだけど。そうですね、今後のもなんかやっていく課題っていうのはあるのかしら。美容室、その美容室。あ、そうか、美容室と、あとカフェと、あと海外ですね。海外、はい、今年は、夏ぐらいにロンドンにお店を出そうかなと思ってまして、ね、たくさんね、まだね、やることね。大忙しだね。やりきれないですね。でも全てさ、全部自分でチェックしないとダメでしょ。そうですね。どうすんのそれ。働き続けないといけないですね。新しいもん、新しいもんやと言っちゃうからさ。そうですね、みんなついていかないと置いてきぼり食っちゃうみたいなね。そう、こう新しいもん、新しいもんどんどん切り替えながら、これがさ、やっぱできる人とできない人いるから。さすが社長。社長。まあ、こうよりはこういきたいですね。なんかあんま仕事 してる感じじゃないです。家でも会社でも、はい、まあ、全部が仕事って言えば仕事だし、全部が遊びっちゃ遊びだし。今日すみません、ありがとうございました。ありがとうございました。これはDM じゃないんですが、はい、もらってください。ありがとうございます。番組に出演していただいた2号さんには木梨サイクルより最新型自転車をプレゼント。じゃあすみません、なんかいいですか。いい、全然いい。成功者だろうね。OK。 せーの、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。すみません、どうも。今回のゲスト2号本人の手釣りによる超レアもの T シャツを番組より1名様にプレゼント。ご覧の宛先までご応募ください。次週は泉流20世宗家泉元也、果たしてどっち方面へ。この番組は日産自動車とご覧のスポンサーの提供でお送りしました。本当に痛そうですね。おー、足締めれた。痛い。抱ければよかったんですけどね。